10月31日日曜日の全国の天気をお伝えします。まずは天気図をご覧ください。高気圧は東の海上へと離れます。西日本、東日本は雲が多く、太平洋側ほど雨が降りそうです。詳しくお天気の流れを確認していきましょう。天気分布予想です。オレンジが晴れ予想、グレーが曇り、そして青が雨の予想となっています。西日本、東日本の太平洋側は広く雨が降りやすく、本降りの雨となる恐れがあります。西日本太平洋側は午前中、そして午後は東日本の太平洋側でも本降りの雨に注意が必要です。日本海側は日差しの届くタイミングがあっても雨の降る可能性がありますので、空の変化にご注意ください。北日本も日本海側ほど天気は下り坂、前線の影響で雨の降るところがあり、一部強まりそうです。詳しいお天気はお天気アプリウェザーニュースでもご確認いただけますので、こちらもぜひご活用ください。以上、全国の天気をお伝えしました。